眠れないあなたのための安眠トーク。今回も安眠研究家の堀田先生をお招きして、皆様を心地よい眠りの世界へ誘いたいと思います。堀田先生、今日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。いやー、もうね、日本も本当にね、いつ復活するのかなんて言われてますけど、私はね、もうね、この日本の衰退、衰退というんじゃなくて、元に戻るっていう風な感じになると思いますね。もう本当にね、世界がね、もういろんな予言者が日本をこう、名指しでね、いろんな予言を今してきてはいるんです。もう有名なところも的中率 95%、フェルナンド・ハビエルさんっていう方がいらっしゃるんですけどね。もうこのね、方がもう本当恐ろしい予言をしてます。もうね、2024年。巻き頃かな。もう日本にね、謎の船が接近する。このね、謎の船が接近する。その船が何をするかまでは言ってないんですよ。ただやっぱり考えられるのは、日本の船じゃないですよね。まあそうですよね。となるとその船が、まあ日本に対して、ちょっとこう悪さをするっていうことを、このハビエルさんが警鐘を鳴らしてるわけですよ。そうなんだ。ちょっとここは、まあ台湾有事とかその辺で、あの国がちょっと日本に対して攻撃してくるのかなとかちょっと想像できちゃいますよね。まあでもね、北朝鮮とか、まあロシアとかいろんなちょっと怖い国たくさんありますもんね、周りね。いや、ほんとそうです。あとね、アメリカのクレイグ・ハミルトン・パーカーさん、これいつも出てくる都市伝説の有名な予言者です。これ世界恐慌。これはですね、大体これもまた今年ですよ。2024年の秋頃、アメリカの大規模金融崩壊っていうのが起きて、まあこれが100年に一度の経済不況が訪れるだろうと言ってはいるんです。まあこれによって、もう世界中、日本だけじゃないですね。世界規模の大不況が来るんじゃないか。そしてこの大不況、世界恐慌が起きると何が起きるかっていうと、戦争ですな。そっか。そうです。こういう、そういうことに対する備えって、まあ単純にじゃあ自分の資産を守るって意味では、今まで日本人で一生懸命アメリカの株買ってたじゃないですか。ああ、そうですね。ね、多分、持ってる人の割合すごそうですもんね。ああいうものを金とかに変えた方がいいってこと？まあそういうことは言う人いるんですけど、タイミングが難しいでしょう。そんなの。この前なんかちょっと2025年問題もあるから、これ金とかに変えておけば、まあ日本がちょっとまずいことになっても、まあ今の話聞いて、じゃあアメリカがまずいことになっても、まあ対応できるのかなと思って買い方とか調べてみたんですよ。したら現物で買えるんですね。楽しそうだなと思って。ね、そう、そうなの。見たことありますよ。あ、本当ですか。そう、そういう。うちの母が昔買ってて。あ、そうなんだ。で、この紙でここで金が入ってて、たくさん持ってました。へー。それってまだあるんですか、ちなみに。いや、もう全部売っちゃったって言ってた。あ、やっぱり。そうなんだ。あ、上がってるから。上がってとか、お金がなくてとか、そんなことじゃないですか。そうなんだ。ねえ、あの時何がいいのか分かんないもんね。その時その時の流行ってあるしね。流行だって言った時はもう逆に最高値ですから。ああ、そう言われますもんね、株の世界ってね。今ね、日本で起きてることっていうのは、よくインフレが起きてるって言うでしょ、で、インフレが起きてるとは単純に、まあ、それを読んで字のごとく、インフレというのは、まあ、貨幣価値が下がることなんですよ。だけど、今現状、貨幣価値が下がることをインフレって言うんだけど、正しいインフレかっていうとそうじゃない。インフレとね、あとはやっぱり、不況っていうものが合わさってる状態っていうのはもう本当に危険な状態で、これがまあスタッグフレーションって言うじゃないですか。スタグネーションとインフレーションをつなげて、スタグフレーションってこういうふうに言うんですけど、もう今最悪の状況っていうのはね、物価が上がっているのに、本来だったら上がるはずの収入が上がらないっていうこの問題が、これからもう本当に日本人にもう致命的な打撃を与えてくるんじゃないかなと思います。まあ、そう、海外製品に
関しては特にそうですもんね。本当にそうね。だからもうね、日本はね、いつももう本当にね、言うけど、やっぱり農作物も鉱物資源も取れないこの国において輸出するのってのは技術力だけなんですよ。で、やっぱり戦後のね、日本を支えて、ここまで高度成長してきてくれたのっていうのは、まあその、例えば戦後、それから間もなく起きた朝鮮半島の戦争でしょう。で、それによってやっぱり朝鮮半島によってるこの軍需産業需要が高まって、その恩恵をもらったって言ったら怒られちゃうかもしれないけど、それからこう一気に来た。で、その景気、好景気っていうのに乗って、この日本人のこのね、真面目な生粋のね、頑張り屋さんのこの魂が、いいものを作って世界中に輸出した。これ機械製品ですよ。コンピューターじゃないんですよ。機械製品だからこそ日本人のそのね、真面目なこの、性格っていうのが世界で受けたわけです。一生懸命安く低賃金でも真面目にいいものを作る。こういう日本の文化が世界で受けたんですよ。これがね、本当の日本の底力だと思います。じゃあ、これから、もう一回そういうことが日本にできるかって言ったら、私できないと思いますね。もう教育が違うんですよ。あの教育を作ったのは民主主義じゃないんですよ。そういうこと考えると、もう、あれはたまたま起きた夢のユートピアの時代で、また元に戻ると私は思ってるんです。だから本当にここ最近円安でね、異常な為替だよねとかってね、この間誰か若い人たちがこう言ってるのを聞いてましたけど、異常じゃなくて、今までが異常で、これから戻っていくんだなって思うんです。で、もうそうするともうね、今度私もうね、割り切りました。もうこれからは、もう、そうなんです。もう鎖国の国なんですよ、私たち。そもそも。だから、もう今までは、舶来品とか、そういうものを当たり前のように買ってたし、舶来品が簡単に買えるんだったら、国産品買う理由なんかねえじゃねえかよって思ってたけど、いやいや、もうこれからはもう国産品。もう全部国産品。そしてね、兼業農家を、もう本当にね、専業農家に変えていきましょう。そして日本国内の食物で、やっていきましょう。これからの時代。私早速ベランダでトマト植えました。それで。もうみんなでね。めっちゃ草の根ですね。まあ、だけど、とりあえず。草の根っていうよりトマトって感じですけど。それがだんだん広がってください。ベランダが、お庭が畑が、はいない。二つ目の畑。畑増やした。そんな感じでね、もうこれからどんどん、自給自足やっていこうと思ってますよ。あとやっぱ国内生産。いやでもそれ本当に、でもそれはでも確かに重要ですよね。いやもう本当ですよ。外国からもう安いもの買えなくなるんだったらもうだって日本で作るしかないですもんね。ああ、そう。そうだわ。いやだから本当は、あとは、私がよく言ってる、思ってるのは、ファストファッションと大型ショッピングモール。あの人たちがなんとかなんないかなと。あと大型人間ね。あ、大型人間あ、大型人間は何がいけないんですか？いや、わかんないけど、いつも叩かれるじゃないですか、大型人間のこと。まあ、そこはいいか。まあ、ね、そこはちょっと繋がんないんだけど、そうね、人間で言うと、要はね、やっぱりね、自分のことしか考えてない人はちょっと邪魔だね。やっぱり社会のこと、なんかね、とっつぁん坊やが増えたかな。もう大人なのに自分のことしか考えてない人たちが多い。昔はやっぱ幕末の佐久間昌山さんがね、よく言ってたけども、子供の時は家族のことを考える。でも大きく10歳を超えたら、もう町のことを考える。そして15歳を超えたら、その国のことを考える。20歳を超えたら世界のことを考える。それが大人だよっていうのをね、言ってました。いや、本当にまさしく私そう思ってて、当たり前のように、自分のことしか考えてない人と、世界のことを考えて、この国のことを考えてる人って意見合うわけないんですよ。で、自分のことで精一杯の人って割と真面目なんですよ。
で、その真面目な自分のことしか考えてない人たちって、もう一生懸命、変な人って思われないように、非常識って思われないようにってことだけに神経集中してるわけですよ。ところが、国のこと、世界のこと考えてる人って、常識っていうのはただその時流れてきた流行って思ってるから、常識に固執してる真面目な人と意見合うわけないんですよ。だから世界のこと考えてるって言ったら、世界の長い歴史も考えて、で、その歴史のね、繰り返す蓋然性にのっとって、これから何をすべきかって考えてるときに、たったその時に流れてきた、その場限りの常識、そしてまた伝統を無視した、若い人がこれからの時代を支えていくから、若い人に常識を合わせていこうなんて言って、若い人の常識にこう合わせていこうなんてやってたら、日本の長い伝統ってそこで途絶えるでしょ。だからそこに対して、やっぱり長期的に物事を考えたり、グローバル的に世界的に物事を考える人にとっては、もう真逆なんですよ、もう発想が。だからこれからの日本って、もう中でもその意見がもうみんなもうバラバラにこう分かれていくんじゃないかなって。そこは思います。なるほどね。そこが私、これからの日本、すごい懸念することかななんて思うんですけれど、そんなこと言ってると、もう嫌われちゃうから。まあまあまあ。ね。だからいいんです。ごめんなさい。そこ、ごめんなさい。もう本当、そういう人たちごめんなさい。もう分かった。それは置いといて、そうなんですよ。これからね、まあ、嫌いはしないですよ。商店街とかがね、もうほんと衰退する。あの商店街、衰退したシャッターのね、閉まったあの人にもね、家族がいただろうに。後継者だっていただろうに。みんなお客さん全部、こっちの方が安いよ、こっちの水が甘いよと言って、駐車場がたくさんついているショッピングモールがナウいよと言って、連れてっちゃった、うん。その地方の商店街、もうこれから食べていけないよと言って、若い人たちは、もう家を継ぐことを諦めて、みんな東京に行く時代だねと言って、東京に出稼ぎですよ。もうこれはちょっとね。あとはもう、あとファッションね。これが今まで1980年の1ドルが240円だった時代なんてね、インポート物、舶来品なんて、ごく一部の金持ちしか買えない。しかも、物品税でたくさん取られちゃうから、もうやっぱり国産品に限るね、なんて言ってた人たちは、みんな国産品に頼ってたから、国内でも医療ね、アパレルとかものすごいこう反映したでしょ。だけど、今はもうもっと安いものを買えるじゃないですか、ファストファッションで。そうするとアパレルさえもまたこう復興できない。となるともうこの日本なすすべなしだなっていう。せめて食べるものだけでもって思うんですけどね。まあだけどそんなこと考えると政治家に任せとけばいいとかいう大人が多すぎちゃってもね。やっぱね、この国って政治家じゃないんですよ、動かしてるのは。風潮なんですよ。空気なんですよ。で、空気に合わせてみんな生きてるもんだから、よく言うでしょ、若い人たちが挨拶しない人が増えたって言ったら、その空気が挨拶しない方が正義だなんていう時代が来ると、今度は、挨拶する方が負けるわけですよ。挨拶絶対主義の人たちが負けるわけです。それで空気によって動いて、それを決めたのって政治家じゃないんですよ。つまり、その、国民の民意っていうのが、この国の行く末を変えていくわけでしょ、その民意自体が、いやいや、そんな国のことなんか考えてらんないよ、もう自分のことだけで精一杯だよ、なんていう大人がものすごい増えちゃったから、ちょっとこれ、私心配だなとは思ってはいるんですよ。なるほど。なるほどね。そういうことか。OK。そうだね。よし、じゃあちょっと、ごめんなさい。すいません。もう私のね、皆さんが眠くなるような皆さんに興味がない、お話をと思って、お話しさせていただきました。どうせ皆さん興味ないから、いいです、いいです。それ、まだ眠れてない方のために、コメントコーナーにしましょうか。わかりました。お待たせしました。はい、すいません。我慢させて申し訳なかったです。それではですね。はいはい。麦畑さん、いつもありがとうございます。珍しい、報告です。私が体験したわけじゃありませんが、地元のニュースによると海岸で釣りをした人が発見したのですが、海から熊が2頭泳いできて、
1頭はそのまま上陸して山に向かい、もう1頭は再び海に入って泳いでどっか行ったそうです。ニュースを添付しておくのでご参考までに。熊2頭が海から上陸、防府市の海岸で熊目撃情報、 KRY 山口放送です。2日夕方、防府市の海岸で熊2頭が海から上陸するのを釣りをしていた人が見つけ、警察に通報しました。午後6時半ごろ、防府市田島の海岸で体長 1メートルの熊2頭が海岸から上陸するのを近くで釣りをしていた人が見つけ、警察に通報しました。警察によると、2頭の熊のうち1頭は山の方に立ち去り、もう1頭は再び海に戻っていたということです。これは興味深いですね、うん、もうそろそろ関門海峡を渡る時代が来るかな。また、うん、九州に熊が現れる時代が来るんじゃないですか。お、うん、絶滅したんでしたっけ。そうば、いなくなっ、そうばってん。なんかそれも言われましたね。はい、そうなんですよ。もうこれだって今まで熊本って名前がつくのはもう熊がいたからなんですよ。お、うん、そっか。そうね、クマはそうなんですよ。海泳ぐんですよ、うん。ね。ちょっと怖いですよね。そうです。で、うん、一番怖いのはね、うんうんうん、北海道にいるヒグマ、うん。あれまだ本州に来てないんですよ。だから本州にいるヒグマいないんですよ、今。月のワグマっていうのしか本州いないんです。うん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 、だから北海道からヒグマ来るかもしれないんですよ。うん。ということですよね。そうです、そうです。あ、それ、うん、怖いな。でかいですもんね。そうです、うん。あの、ちょっと地名忘れちゃったけど、北海道からね、あの、北海道の、あの、西にある島まで熊が渡ったっていう事実がつい2、うん、3年前あったでしょ、この間、うん。このチャンネルでも ご案内させていただいたんですけど、うん、20、30キロ泳いじゃったんですよ。うん、もうすでに、うん。ということは、本州まで来れるっていうことなんですよ。そうですよね。うん。ヒグマ来たら大変ですよ。いや、そうだよな。うん。なんかちょっとこれ、クマ大国になりそうですね。クマ大国。うん。あのね、もう私ね、いつもね、言うんだけど、うん、もういい加減ね、どうか、うん、岸田さん、うん、日本にもね、あの、ハンドガンを持たせてください。いやいやいや、それやばいでしょ。ね、いやもうね、猟銃じゃ無理。あ、だってクマがね、ここまで来てんだよ。うん、ね、熊との距離がここまで来てんのに、猟銃ってこう長いでしょ、うん、だから、こう、熊が近くにいて、こっちにこうやって構えてて、こうやって猟をやったら熊が邪魔で、こっちに向けられないんですよ。長すぎて。そう。だからちょまさ、その距離やられてるでしょ。こうやって一回上上げなきゃいけない。ハンドガンバーンですよ。バーンで、猟銃は、あ、ちょっとごめんなさい、つってこうやってやって、うってやるわけです。長すぎんですよ。いやいや、その距離殺されてますね、熊に。うん、多分引っ張らかれてます、熊に。熊の爪で。ああ、そうね。はい、うん、じゃ あれね、ちょっと、もう少しなんかないの。あのね、あれがいいと思う。ね、連射できるやつ。連射できる銃、ウージーとか。アサルトライフルってこと？そうそうそう。それすごいな。うん、めっちゃ危険じゃないですか。ああいうのがね、M16 とかね。うん、ああいうの持たせてくんないと。AK とかね。そう、AK とか、猟友会の持ってる人たちが、一回一回撃つやつ、あの、ああいうんじゃない？そうね、確かに連射できると安心ですよね、熊相手に。もっとコンパクトなやつ、うん、あと、あの、熊の、じゃ、ちょっとまあ、熊かわいそうかもしれないけど、熊の美味しい食べ方とかを、ちょっと、誰か開発してほしいですね、うんうん、もっとね。うん。うん、そうなのね。熊かわいそうとかみんな言うんだけど、うん、あのね、弱肉強食っていうのは本当は自然なこと。うんうん、いつの時か、時代かね、うん、人間はね、動物を優しくとか動物を愛護って言うけど、うんうん、そうじゃないの、うん。あの、やっぱりね、うん、自然の摂理に則ってないことが不自然なんですよ。うんうん、しかも害獣だからね、しかもね。本当はそうよ。うん、だからそれを怖がって熊の方が山から降りてこなかったんですから、うん、今までは、うん。だけど、あ、何？人間怖くねえじゃん、意外と。しかも美味しいじゃん、食べたらってこと。うん、それを人間が教えてんですよ、うん。動物愛護団体の方たちが教えてんですよ。うん、名刺を渡しに行ってんですよ、うんうん。そういうことだと私は思ってる、うんうん。まあちょっとね、美味しく食べられればね、害獣も減って、うん、で、食料難も
解消されて。そうです。ね。そうなんですよ。うん、いいですよね。うん、うん、うん。じゃあちょっとそんな方法誰か考えてください。いや、そのためにはね、ハンドガン、もしくは、アサルトライフルですか。そうやっぱ皆さんも。めっちゃ物騒。うん。物騒かな。猟友会の人たちだけは免許では必要としてね。じゃあさ、あれじゃない、うん、猟友会に頼むんじゃなくて、自衛隊に頼めばいいじゃないですか。うん、自衛隊絶対アサルトライフル持ってますから。そうだね。ね。確かにそうだ。うん、もうそれこそ国の税金で動いてもらう。ね。うん。うん、それがいいと思う、まあ、いつかそうなりそうですけどね。うん、本当にやばくなったらね。うんうん、ということで。わかりました。先生、うん、今日もありがとうございました。はいはい。はい、じゃあ、おやすみなさい。はい。